おはようございます。今日からですね、通りの数を少し減らしました。そして、なるべくね、距離を通るようにという、さっき3名が言いましたけど、ジグザグというのもそれも一つで、少し距離を通るようにね、ソーシャルディスタンスだというふうに言うんだそうです。少しでもリスクを減らそうということですね。ので、協力してください。それから風通しを良くする換気がね、一番重要だということですので、常時窓を開けてですね、やろうと思います。ただ、この窓を開けてやるので、少し例えば3尾の音なんかだと、隣の方に漏れるんですね。ですから、あんまり大きな声にならないようにしましょうかね、少しね。お隣さんはね、幸いね、美香さんは私たちに好意的なので、3尾にして、それを文句にしてはないと思いますから、その点は大丈夫だと思うんですけどね。向こうは倉庫ですから、向こうは音が伸びてもね、大丈夫ですから、少しこういう気を使いながらやらないといけないなとちょっと思いますね。さあ、メッセージに入る前にですね、今日もちょっと取り出しの祈りをしましょう。サムエルも今、大会のように少し持っていると思うんですけどね、今、やはり私たちは政治のリーダーたちのために取り出しの祈りをね、しないといけないと思いますね。やはり彼らがしっかりとした決断をしてですね、素早く対処して、そして例えば医療崩壊を防ぐとかですね、そういうのもですね、私はあまりどっちが政治家とかね、官僚あまり信用しないというか、日本のね、政治家とか官僚は非常に決断力がないし、そして事なからしいという責任主義みたいなことがあってですね、あんまり信用してないんですけど、でももう今そんなふうなことを言ってる場合じゃありません。彼らがね、しっかりと決断できるようにね、その責任をですね、果たして決断して、そしてこの医療崩壊を防ぐ、そしてこのウイルスをですね、一食に向かわせる、そういうことができるようにですね、まずはそういう責任ある人たちが本当にそれができるように一緒に祈りましょう。では一緒に祈ります。どうぞ助けてください。で、医療崩壊が危機の中にあります。どうか危機を乗り越えていくことができる様、どうかリーダーたち、官僚たち、そして政治家たち、主を彼らが正しい決断をすることができる。主を速やかに正しい決断をして、ことを去っていくことができる。助けてください。聖霊様、日本の指導者たちを主をどうぞ憐れんでください。お助けください。聖霊様、励ましてくださって、主を多くの死を出すことがないように、一人でも多くの死を減るように、神様どうか医療体制をしっかりと整えて、医療体制をして、そして日本の多くの人たちの命を救うことができることを助けてください。聖霊様、お力を与えてください。聖霊様、どうぞ必要な人に働いてくださいますようにお願いします。先週ですね、イタリアのある医師の証をちょっと読ませていただきましたね。で、残念ながらどうもですね、あれは後でまた情報が出てきて、あれはフェイクニュースだったそうです。ただね、フェイクニュースだったにしても、とても素晴らしい、ある意味、実は内容でしたね。つまり、非常に未信者の人たちが神様に帰るというですね、そういう決断をしたという、ある意味、架空の話ということになっちゃったのかもしれません。でもね、そうなってほしいですね、皆さん、そう思います。実は先週ですね、今、弓道中のある婦人とまた交わったんですね。そして話したら、やっぱり、実はその方はですね、私の話を聞きたくて待ってましたって言うんですね。それはやっぱり今、すごく不安な思いがすごくあると。やはりこのコロナの問題ですね、すごく終わりの時代にですね、こういうことが起こるという予言がありますよね、黙示録に。いろんな疫病が流行るというのがですね、あります。そういうようなことも、その夫人に言ってました。でもそんなことは今、あるはずがない。割とそんなバカなと思ってたんですね。でも今はね、そんなふうに思えなくなってきたそうです。やはり、ある程度、本当に大きな危機だと思うんですね。人類に対する大きな危機の一つだなと思いますね。ですから、そういう中で、実は多くの未信者もやはり人たちが不安を抱えているという意味ですね。我々クリスチャンだって不安になりますよね。
けど多くの人たちが不安を抱えた、そういう中でやはりその人たちの心にですね、神様が働いてですね、その人たちにイエス様のところに行きたい、教会に行こうとかですね、神様を求める、助けを求めなくちゃ、そういう思いにさせられている人たちに本当にたくさんいると思います。ですからこのことを災いではあるんですけども、でもこのことがですね、本当に救霊につながりますね。多くの人たちの魂の救いへとですね、神様が導いてくださる一つのツールにしておられる面もあると思うんですね。でそういう意味で本当にこのことを通してですね、災い転じて福となす、本当に多くの人たちが救われるようにですね、このことを一緒に祈りましょう。チャック・ピアスというですね、世界的な預言者として、自他ともに認められている人がおります。そのチャック・ピアスがですね、世界への預言としてですね、与えられた預言が少しのネットなんかに流れてきていまして、その彼がですね、言っている一つの預言はこの2020年の代ですね。この2020年の世界がガラッと変わって2020代、神様が何か新しい時代を始める、そういうふうな内容の予言をしています。ある意味この2020年まさにコロナが起こったということはね、やはり何か神様がですね、特別なことをなさろうとしているのかなというふうに思います。そういう意味である意味私たちはね、この2020年代を目をしっかりと覚ましてある意味の緊張感を持ってですね、冷静に見守って、そしてそういう中でですね、私たちが持つべきですね、信仰をしっかり持っていきたいというふうに思います。さあ、それでは今日のメッセージの箇所をご一緒に見ましょう。今日はヨハネの福音書12章の23からのところに目を向けていきたいと思います。ヨハネの福音書12章23から33までご一緒に読みたいと思います。12章の23から33までです。ここはですね、イエス様が主の日曜日の凱旋行進をした後、つまり受難週が始まって、その受難週の中で言われたことです。今日から受難週が始まります。で、来週は復活節ということですね。そういうわけで今日は受難週のメッセージをしたいと思います。ではご一緒にですね、12章の23から33、ご一緒に読んでいきたいと思います。では男女交互にですね、長いですから読み合っていきましょう。では23から男性からお願いします。はい。するとイエスは彼らに答えて言われた。人の子が栄光を受けるその時が来ました。誠に誠にあなた方に告げます。一粒の麦がもし地に落ちて死ななければ、それは一つのままです。しかしもし死ねば豊かな実を結びます。自分の命を愛する者はそれを失い、この世でその命を憎む者はそれを保って永遠の命に至るのです。私に仕えるというのなら、その人は私についてきなさい。私がいるところに私に仕える者もいるべきです。もし私に仕えるなら、父はその人に報いてくださいます。今私の心は騒いでいる。何と言おうか。
天から声が聞こえた。私は栄光をすでに表したし、またもう一度栄光を表そう。そばに立っていて、それを聞いた群衆は、雷が鳴ったのだと言った。他の人々は、御使いがあの方に話したのだと言った。イエスは答えて言われた。この声が聞かれたのは、私のためにではなくて、あなた方のためにです。今がこの世の裁きです。今この世を支配する者は追い出されるのです。私が地上から上げられるなら、私はすべての人を自分のところに引き寄せます。イエスは自分がどのような死に方で死ぬかを示して、このことを言われたのである。はい、ここまでです。皆さん、受難週と復活節、これはどういう心構えを持って迎えたらいいでしょう。でクリスマスもね、割と大切なお祝いの月ですけど、やはり何といってもですね、一番重要なことは受難週と復活節です。この受難週と復活節が実は最大の、記念日でありますね。で、そういうことの中で私たちがこの受難週復活節を迎える中で、私たちがすべきことは何でしょう。それはね、信仰の原点に立ち戻るということです、ね。初めの愛に戻りなさいというね、黙示録の有名なこともありますけども、私たちの信仰の原点に立ち戻る。ここが原点だということです。で、ここを抜きにして、このことを理解しないでですね、信仰生活をしている。これはダメです。それでは、実はその信仰はちょっとおかしいということになりますね。だから、今日ですね、私たちは信仰の原点に立ち戻る。そして、私たちの信仰は、その原点にあってですね、大丈夫なのか、いや、それもちょっとずれていないだろうか、いや、大丈夫だけど、その信仰はですね、例えば、強い、しっかりしたものなのか、あるいは意外と弱かったのか、そういうようなこともですね、ある意味、確認したいというふうに思います。そういう意味で、今日のメッセージですね、耳を傾けていってほしいなというふうに思っています。皆さんはこの前、志村けんさんのことでショックを受けませんでしたか、ね、私もすごいショックを受けました。私も志村けんさん大好きです、実は。ね、素晴らしいキャラクターだと思うし、なんか彼のそのなんていうかな、存在が醸し出すですね、なんか温かさというか、笑いのですね、素晴らしさがあると思うんですよね。でもその志村けんさんがね、あんなに早くね、あっという間にですね、命奪われましたね。でこれをですね、やっぱり本当にぐさっときましたね、心の中にね。まだそれをこう言うとなんかちょっと苦しいような気さえしますね。でこのことをですね、私は今日のこのところで読んだ箇所の言葉に重なってすごく感じました。それがですね、24節ですね。誠に誠にあなた方に告げます。一粒の麦がもし地に落ちて死ななければ、それは一つのままです。しかし、もし死ねば豊かな実を結びます。この言葉ですね。これを非常に強烈に示されました。多分多くの日本人が志村けんさんが命を奪われたことによってショックを受けたと思うんですね。そして逆にそれまでの楽観モードというかね、ある意味ちょっとね、まだまだ大丈夫だろうみたいなね、そんな思いがいっぺんに消えちゃったような気がしませんか。これは怖いんだね、一つとですね、私はですね、実は志村けんさんは70歳なんですね。家内と同じ年なんですね。で、だからそういう意味で言うとですね、まさに同年代なので、やはりある意味余計ショックを受けましたね。私は割と健康だと思って今まで過ごしているので、いや私は免疫力がねそんなに低いとは思わないから、たとえねウイルスがあっても大丈夫だみたいに、ね、ちょっとね甘く見る感じはちょっとあったと思います。でも必ずしもそうとは言えないですね。どんなに免疫力が強くてもひどい人はひどくなってね、若者もひどくなったりする場合もあるということですね。でやはり私は70代になったので、やはり若い人たちに比べたらやはり免疫力は低いと思うんですね。ですからそうなったら必ずやっぱり重症化する危険性はね、随分リスクとしてあるんだろうなというふうに思いますね。だから、そんなことも思ってですね、やはり彼の死はですね、非常にやっぱりショックだったというふうに思います。でその結果ですね、多くの人たちがモードを切り替えた。ちょっと気をつけよう。もうちょっとですね、感染を防ぐためにですね、自分ができることをきちっとやろうとか、あるいは行動をですね、今まで意外にしてた
そのように思ったんではないでしょうかね。でこれは非常に重要なことだと思うんですね。でこれをやるとやらないとでは、やはり感染が止まるか止まらないかね、大きな瀬戸際に本当になることではないかなというふうに思うんですね。でそういう意味でですね、この聖書の言葉は、これは別にケンさんのことを言ったわけではありませんね。実はイエス様のことを言ってるわけなんですけども、ただ彼の死がですね、無駄にならなかった、死ねば豊かな実を結びますというふうに言っています。ケンさんの命がね、本当に残念ですけども、でもその死を通して身をもってね、日本の人たちに大きな警告を発して、ということになって、そしてそのことが感染を防ぐためなんですね、大きな行動につながってきているというふうに思うんですね。ですからそういう意味で言うと、彼の死が多くの感染を防ぐというですね、実を結んでいるのような気がしてはなりません。とてもそういう意味で意味のあるですね、ことだったのかなとちょっと思いますね。でも皆さんちょっと考えてみてください。志村けんさんを通して、人間の死っていうことが怖いってことですね。本当に死っていうのは身近になっているということですよね。でこのコロナウイルスの問題はですね、一番やっぱり私たちに迫ってきたのは、私たちの死ということだと思うんですよ。人間の死というですね、死に対する恐怖感ですね、不安、恐れ、恐怖感ですね、これが来たと思うんですね。だからそれほどですね、実は人間にとって死ぬっていうことはやはり基本的な恐怖なんだというふうに思いますよね。だから多くの人たちは自分がまさか死ぬなと思っていない、健康的にですね、生きてですね、そして生きていけるんだと思っています。でも今回ですね、ある意味そういうあまり死を考えないで生きていた人たちに死がすごく近づいてきた出来事だなというふうに思いますね。でそういう意味で私たちクリスチャンでもやはりその死が近づいてきた出来事ではなかったのかなと思いますね。でそのことを思うときですね、私たちは何を恐れ、いや何を信じ、何を持っていかなければいけないか、非常に明確になってきていると思うんですね。イエス様がですね、十字架の上で死んでくださった、受難してくださった、それは何のための死ですか。イエス様は私たちのために死んでくださいました。私たちが救われるために、私たちが恐ろしいですね、死から救われるためですよね。でその死は実は肉体的な死ではありません。肉体的な死ではなくて、その肉体的な死の後で来る死後に来る永遠の死ですね。その永遠の死から私たちを救うための十字架です。受難ですね。私はこのことをですね、やはり改めて考えていかなければいけないというふうに思うんですね。でそれがやはり基本的に信仰の原点だということでありますね。じゃあご一緒にですね、マタイの福音書の10章を開けてみましょう。マタイの福音書10章のイエス様がおっしゃっているところですね。この言葉はとても重要な言葉だと思うんですね。10章の28から33まで、28から33までご一緒に読んでみましょう。はい。体を殺しても魂を殺せない人たちなどを恐れてはなりません。そんなものより魂も体も共にゲヘナで滅ぼすことのできる方を恐れなさい。2羽のスズメは1アサルヨンで売っているでしょう。しかしそんなスズメの1羽でもあなた方の父のお許しなしには地に落ちることはありません。またあなた方の頭の毛さえも皆数えられています。だから恐れることはありません。あなた方はたくさんのスズメよりも優れたものです。ですから私を人の前で認める者は皆、私も天におられる私の父の前でその人を認めます。しかし人の前で私を知らないというようなものなら、私も天におられる私の父の前でそんなものは知らないと言います。はい、イエス様はですね、私たちにこの御言葉を通して教えていること、こうです。体を殺しても魂を殺せない人たちなどを恐れてはなりません。この言葉の中にね、含まれているのは多分暗にサタンのことだと思いますね。あるいは私たちクリスチャンの信仰に敵対する敵、それが体を殺す、体を殺しても魂を殺せない人たちなどを恐れてはなりませんということだと思います。実は初代教会においてね、多くの殉教の死っていうのがありました。
十二弟子の中にもですね、殉教していった人たちがたくさんいます。でもその人たちは実は自分の体の死をあまり恐れなかった。たとえ殉教してもですね、彼らは自分の信仰を捨てるということはしなかったと言われています。それはなぜでしょう。彼らは体を殺しても魂を殺せない人たちを恐れなかったからです。でこの言葉をですね、今回のコロナ問題に集めるとこういうふうに言えるでしょう。体を殺しても魂を殺せないウイルスなどを恐れてはなりません。そのように言い換えてもいいと思いますね。ウイルスはある意味私たちの体を殺す強力なですね、敵です。だからそういう意味で言うと、私たちは体が殺される、彼の命を奪われるということで恐怖にとらわれるということになります。でもイエス様がおっしゃってらっしゃる、それはもちろんそれも正しく恐れ防御するべきですね。そのために最大限のですね、知恵を絞り、行動しなければなりません、ね、でもそれ以上に最も大切なのは違うんですとはっきり言っています。そうじゃなくて、そんなものより魂も体も共にゲヘナで滅ぼすことのできる方を恐れなさい。ここです、ね、魂も体も共にゲヘナで、地獄ですね、ゲヘナの火で焼かれる地獄で滅ぼすことのできる方を恐れなさい。これですね。私たちはこの今回のですね、このコロナ問題を経て通して、私たちが何を恐れなければ、何を正しく恐れ、そしてその恐れの中で信仰を持たなければいけないかということをしっかりと持っていかないといけないと思うんですね。つまり魂も体も共にゲヘナで滅ぼすことができる方って誰ですか。この方は誰ですか。イエス様であり、父なる神様であり、全ての裁き主である神様でしょ。つまり私たちが一体誰を恐れるのか。私たちはある意味、ね、私たちの罪をきちっとお裁きになって、私たちの罪をですね、きちっとゲヘナで滅ぼす、罪の結果を刈り取らせるんですね。そういうことができるお方、神様ですね。偉大なる神様、清い神様、全能の神様、創造主の神様、そのような神様を恐れなさいと言ってるわけじゃないですか。そして今私たちはそのような神様の前に、まさにその死への恐怖心から逃れるためにイエス様を信じるという道を選びましたね。でその結果、私たちはどうなったかっていうのがその次ですね。29節、2羽のスズメは1アサリオンで売っているでしょう。しかしそんなスズメの1羽でもあなた方の父のお許しなしには地に落ちることはありません。またあなた方の頭の毛さえも皆数えられています。だから恐れることはありません。あなた方はたくさんのスズメよりも優れたものです。こう言ってますね。これを何のため、何で言ってるか、それは私たちのですね。私たちイエス様を今信じた者たち、信じた者たちに対する素晴らしい慰めと平安、安心のメッセージがここにありますね。私たちはあの小さなね、価値のないスズメの1羽よりももっと実は価値あるものだ。スズメの1羽のですね、その命さえも惜しむ神様、またあなた方の頭の毛さえも皆数えられていますとありますね。私はですね、ここ20年くらいですね、髪の毛が本当に抜けました。ですから私の髪の毛の数は非常に少なくなりました。でも私の髪の毛がですね、何本か私は知りません。でもこの御言葉で言うと、私の髪の毛が何本あるか知ってるんですね。神様はすごいですよね。まさに全能の神様、偉大なる神様、私たちの一人一人の髪の毛の数を全部知っている。これが私たちの神様です。全てを分かって、全てを支配しておられる神様、その神様が私たちの髪の毛を数えてくださっていて、私たちをどうしてくださっているんでしょう。だから恐れることはありません。あなた方はたくさんのスズメよりも優れたものです。私たちを守っていてください。私たちの命を買い取ってくださって、私たちの命を守ってくださるという素晴らしいメッセージなんですね。だから恐れることはないんです。恐れなくていいんです。私たちは守られているんですということですね。だからこの神様によってですね、私たちはもう守られている存在となった、そういうことをですね、改めてまた受け取る時でもある、ね、受け取るためにしなければいけないというふうにも思います。一緒にね、しっかりと受け取りましょうね。でそのためにですね、改めて確認しなければいけないこと、それが32と33ですね。で
ですから私を人の前で認める者は皆、私も天におられる私の父の前でその人を認めます。しかし人の前で私を知らないというようなものなら、私も天におられる私の父の前でそんなものは知らないと言います。これはどういう意味でしょう。分かり方がちょっとね、回りくどいような感じがしますけどね。これはどういうことか。実は私たちが自分がイエスを信じて、私はクリスチャンになりました。私はもうクリスチャンです。私は恐ろしいですね。永遠の死から救われて、神様の愛の中にいられて、本当に喜んでいます。感謝していますということを証しできる人になっているかどうかですね。そういうことをちゃんと証しでき、人の前で私のことを認めるもの、それをはっきりとちゃんと言えるもの、そういう人は天におられる私の父の前でその人を認めます。そういう人を私は守るんです。そういう人を守るんです。そういう意味です。でもそうじゃなくてですね、いや信じてると言いながらですね、いやいや、イエスも信じてるなんてことを下手にね言ってですね、なんていうんだろう、変なことになっちゃ嫌だからですね。例えば、言葉で言うと隠れクリスチャンっていうんでしょうかね。自分の信仰をね、本当に堂々と言えない、恥ずかしい、隠している、そういうようなですね、信仰であるのならば、神様は私の父に天におられる私の父の前でそんなものを知らないということだと思いますね。ですから私たちはやはりどういう信仰を持っているかということはやはり問われるんですね。例えば神様はですね、現世ご利益のためのですね、道具として使うような信仰ってどうですか。認められると思いますか。それは実は認められないなと思うんですね。つまり私たちがですね、本当の意味で心から神様を信頼し、そして本当の意味で神様についていくということを選んでいる信仰であることが大切ですよというんですね。そういうことをここで教えているというふうに思うんですね。ですからそういう信仰をですね、私たちがやはりしっかりと持っているかどうか、持っているんだということですね、確認する必要がやっぱりあるんだろうと思いますね。さあ、ヨハネの福音書に戻ります。10章の方に戻りますが、ごめんなさい、12章のですね、戻りますけれども、イエス様はね、そのことをですね、やはりこの先ほど24節ね、一つの麦が地に落ちて死ぬということですね。ここでは志村さんのことを言いましたけども、実はこれはイエス様のことですよね。イエス様がエルサレムのですね、ガルゴダの丘で一つの麦の落ちて地に落ちたということを暗示していますね。イエス様は十字架で死んでくださいました。それはイエス様自身の罪のためではありませんでしたね。私たち人類の罪のために身代わりとなって死んでくださって地に落ちました。いや、地の下に落ちました。地獄に落ちました、ね、その地獄に落ちたその死がこの24節の言葉ですね。もし死ねば豊かな実を結びます。文字通りイエス様は私たちのために死んでくださいました。そして豊かな実を結ぶ道をお作りくださいましたね。で、そのことをさらに暗示している言葉がさらに続きますね。27節、今私の心は騒いでいる。何と言おうか。父よ、この時から私をお救いくださいと言おうか。いや、このためにこそ私はこの時に至ったのです。父よ、皆の栄光を表してください。その時天から声が聞こえたら、私は栄光をすでに表したし、またもう一度栄光を表そう。そばに立っていてこれを聞いた群衆は雷が鳴ったのだと言った。他の人々は御使いかがあの方に話したのだと言った。イエスは答えて言われた。この声が聞かれたのは私のためにではなくてあなた方のためにです。今がこの世の裁きです。今この世を支配する者は追い出されるのです。私が地上から上げられるなら私は全ての人を自分のところに引き寄せます。こう一気に言っています。イエス様はこのところで何を言っているかというと、私はいよいよこの時が来た。私がすべき最大のですね、栄光、最大の神業をするために今この時に至った。イエス様はいよいよイエス様は最大の事業をするためにここにいるんだというふうにおっしゃったんですね。そしてその際にですね、神様に、天の地の神様に祈
父よ皆の栄光を表してくださいと祈り、そしたら天の神様が私は栄光をすでに表したし、またもう一度栄光を表そう、このようにおっしゃいました。私は栄光をすでに表した、これはいくつか解釈があってですね、決定的な解釈はできないんですけど、でもその先もう一度栄光を表そう、これは確実に意味が分かります。なぜかというと、イエス様が生贄の子羊となって神の怒りを鎮めるために実は捧げられる、そういう生贄となるというですね、十字架の贖いをするということですね。そのことがもう一度栄光を表そう、そしてそこから3日後に復活する、これは十字架と復活がセットですから、これは一つのものとして考えていいと思いますね。でそのように天の神様がおっしゃいました。でそれを聞いたですね、そこにいた群衆は内容がよく分からなかったと言っていますけども、イエス様はですね、さらに付け加えて、31節、今がこの世の裁きです。今この世を支配する者は追い出されるのです。さあ、今がこの世の裁きです。この世を支配する者は追い出される、これどういう意味でしょうか皆さん。多分ね、これは暗に悪魔のこと、ね、が含まれているでしょう。で、悪魔がもたらしたもの、それは人間の死というですね、罪を犯させて人間に恐ろしい神様のですね、裁きを受けさせる永遠の死をもたらしましたね。ですから悪魔と悪魔の成した技によってまさに死が私たちの人類に入ってしまいました。でその悪魔とそして悪魔をもたらした永遠の死、それを滅ぼすため、それを支配するものを追い出すため、そんなふうに、暗示されていることだろうと思いますね。そしてさらに32節、私が地上から上げられるなら、上げられるっていうのは地獄に落とされるの逆ですね。地獄に落とされる、そこから上げられる、復活して天に上げられるなら、私は全ての人を自分のところに引き寄せますという意味でしょうか。もちろん上げられているのがですね、一つはこう直接的にはですね、十字架に上げられるという意味もあるんですね。十字架に上げられて、殺されるというね、そういうことも含まれています。でも大きく言うならば地上から上げられるということですから、多分復活を暗示しているのかなというふうに思いますけどね。さあ、こんなふうにしてですね、イエス様が私たち人類を恐ろしい永遠の死から救うために栄光を表してくださいと神様にお願いし、そして実際に神様が栄光を表そうと言ってイエス様に聖霊をあふれるほどに注いでくださったんですね。聖霊に満たされて彼は十字架に向かっていくわけです。この受難週ですね、十字架のゴルゴダの丘に向かっていくわけですね。まさに神業です。彼以外絶対にできない技です。彼だけしかできない、神でありながら人となられたイエス様だけしかできない私たちの罪の贖いです。贖罪です、人類の贖罪、まさに罪のない全く清いお方だけが私たちのような罪深いですね、罪の全てを贖罪できる、全てを全部清めてくださって私たちを救うことができる、まさにこれが神業ですね。栄光の技です。それを私はするんですということですね、教えてくださっているわけですね。で実際にそれをしてくださいました。本当にありがたい。そのことによって私たちは救われたのです、だからそのことを本当に感謝する。このね、受難週というのは本当にそのことを感謝する。私たちが永遠の死から救われたということを感謝する、そういう日なのです。そういう週にすべき時なのですね。さあ、そういうことでそのことの中で先ほどですね、マタイの福音書で見たですね、あなた方を人の前で私のことを認めない者は私もあなた方を認めませんというふうに言ってましたね。それと同じ意味のことがですね、実はその25節のところに言われてるんですね。25節見てください。ヨハネのね、12の25ですね。自分の命を愛する者はそれを失い、この世でその命を憎む者はそれを保って永遠の命に至るのです。私に仕えるというのなら、その人は私についてきなさい。私がいるところに私に仕える者もいるべきです。もし私に仕えるなら、父はその人に報いてくださいます。さあ、この言葉の意味をですね、やはり私たちはしっかりと受け取っていきましょう、ね、この言葉の意
意味はどういうことでしょうか。それは私たちですね、分かりやすく言うならば、私たちが本当に自分の罪深さを悟りなさいということです。私たちの罪深さをあなた方は悟っていますか。あなたの罪深さがイエス様を十字架につけたということを悟っていますかということを突きつけていることなんです。残念ながら私たち人間はですね、自分に対して甘いです。皆さんそう思いません？私たち人間はですね、自分に対して甘くて人に対してはどうですか。そう、私たちは自分には甘くて人には厳しいんですね。これはどうですか。正しいですか。実は正しくない。そういうね、性質こそ罪なんですよ。罪深い性質なんですね。そのことをイエス様はですね、25節で、自分の命を愛する者はそれを失うと言いました。自分の命を愛する者はそれを失うんです。どういうことでしょう。自分の命を愛して何が悪いんでしょう。開き直りたいでしょうか。皆さん、自分の命を愛するってことは、別のことは一つつけるでしょう。自分の命しか愛さない者はみたいな、自分の命だけしか愛してない者はという言い方の方が分かりやすいかもしれない。人間ってどうでしょうか。人間の罪性って一体何でしょう。人間の罪性ってのは結局何、徹底して自己中心的だってことです。自己中心的だって。で、私たちのですね、罪性のね、中にその自己中心性がある。で、自分の欲望とかですね、貪りを満たそうとする、そういう罪深い性質が私たちの中にありますよね。あるいは一方ですね、自分の自己保身、自己防衛しか考えていない。いつでも自分が優先ということの中で全てのことが考えられていますよね。自己中心でない人いますか。実は一人もいません、ね、まさにこの神学用語で言うと現在という言い方ができますね。全的堕落という言い方ができます。まさにその私たち残念ながらね、人間は全的堕落した人間なんですよ。だから金太郎飴って皆さん知ってます？金太郎飴好きですか？で金太郎飴の特徴は何ですか？どこを切っても金太郎の顔が出てくるんですから。どこを切ろうと同じなんですね。で、私たちの人間っていうのは、人間性はどこを切っても罪しか出てこないんですよ。罪の性質が全部に出てくるんですよね。で、これが我々人間の現実なんですね。そういうですね、自分の命を愛する、ね、罪深い命を愛して、その罪深い命をね、生かそうとする、その罪深い命の欲望を満たそうとする、罪深い命の中でですね、例えば自分を義とする、例えばそういうようなことですね。そういうことをするようなものは、そしてそのことを認めないで、そのことをですね、開き直って自己中心的に生きているものはどうなんですか。命を失うんですよ。そういう生き方しかできない、そういうことを悟りもしないで、悔い改めもしないで、そういうことをですね、平気に生きているような生き方、それが自分の命を愛するのを、それを失うということです。未信者は残念ながら、未信者の人たちはほとんどそれじゃないですか、ね、だからその人たちはみんなイエスを信じることもしません。信じることなどバカなことだとか、意味がないことだとか、無意味なことだとか思ってしまったりしますよね。あるいはみんな偽物の神様をね、利用しておなんですよね。どうしてご利益お願いします、家内安全になんてやってますよね。まさにこれではやはり失うんですよね。じゃあ私たちはどうですか。皆さんはそういうことを随分、悟っていますか。どれだけ悟れるようになったでしょうか。より深く自分の罪性ということを悟れるようになっているでしょうか。で、この私たちの中にある罪性をどれだけ悟れるかどうか、より深く悟れば悟るほど、実は私たちは変わっていく、変えられていく、清められていくということになるでしょう。そしてより良い信仰になっていくだろうと思いますね。で、私たちも自分の罪をですね、本当に深く悟っていけばほど、私たちはへりくだらざるを得ないじゃありませんか。例えば人を裁くということが私たちができるようになるでしょうか。自分の罪が分かれば分かるほど、私たちは人を裁くことができないということが分かります、ね、だから逆に言うと、皆さんがね、信仰を持っていても人を裁くというならば、皆さんの信仰はまだ未熟ということですよ、ね、高慢ということですよ。
自分を義とするものですよ。そういう信仰ではね、神様は喜ばないよと言ってるんですよ、ね、私たちはそういう人になってはいけない。そういう人じゃなくて、人を裁くんじゃなくて、人を常に許す、ね、お互い様、人間は罪人同士お互いに許し合う、そういう心で生きること。それができるのは自分の罪を深く悟った人だけです。自分の罪を悟ってない人は必ず人を裁きます。で、文句を言います、ね、自分は例えば悲劇のヒーローになったヒロインだったりして、自分だけ被害者だ、ね、他の人はみんな加害者だったんですね。その人たちを裁きます。これも間違いです。傲慢になって人を見下すのも間違いです。しかし被害者意識になって、そして人を裁く、これも間違いです。これも両方ともですね、実は自分の罪を悟ってないからそういうことになるんです。そのことがここでですね、ある意味言われています。自分の命を愛する者はそれを失うんです。そういうふうにならないようにしていきたいと思うんですね。それからその逆です。私たちがその逆をしなければいけないと言います。この世でその命を憎む者はそれを保って永遠の命に至るんです。ここが重要なポイントですね。ここで私たちが注目しなければいけないことは、それは言葉、それはこの世でその命、自分の命を憎む者はって書いてある。憎む者、この自分の命の罪深さを本当に憎むような罪認識というんでしょうか、そういうものを持つ者は正しい罪認識をしているということだ。そしてそのような中で自分の命を憎み、こんな罪深い自分の命のためにですね、イエス様は死んでくださった、イエス様は十字架で苦しんでくださった、ありがたいことだ、本当にイエス様ありがとうございますと言ってですね、信じる者はということですね。そういうものは永遠の命に至るのです。で、そういう信仰こそがあなたを救うのです、こういうふうに言っているんですね。そしてそのことが分かれば次にどうなっていくでしょうということも書いてあるんですね。それが26節。私に仕えるというのなら、その人は私についてきなさい。私がいるところに私に仕える者もいるべきです。もし私に仕えるなら、父はその人に報いてくださいます。このように言っています。まさに神様のですね、イエス様の十字架の恵みがですね、自分の罪深さとしっかりとシンクロしてというか、しっかりとそこにドッキングして、罪深さが分かれば分かるほど神様への賛美と感謝が生まれます。そして同時にその神様に対する献身、その神様に信頼していく、この神様に全部を任せていく、この神様にお頼りしてついていく、あなたの子になって、あなたの弟子になってついていきますということが言えるってことですね。で、そういう人になることを神様がとても願っていらっしゃる、そのことがここに現れていると思うんですね。で、そのようにして私たちが神様に、お仕えしていく、神様をしたい、神様にお頼りしていく、そういう人生は何を与えるって書いてありますか？ちょっと耳をつむって起こします。父はその人に報いてくださいますと言ってますね。私たちがそういう謙遜な、また自分の罪の性質を本当に憎んで、そして憎むということはまた同時に何をするということになるでしょうか。その肉を殺す、肉を捨てる、ね、肉の行いを捨てるということをしていく人はということにもつながっていくと思いますね。それが私たちの中にいて働く聖霊の働きだと思うんですね。聖霊様は私たちの中にいてくださいます。で、私たちがより健全な信仰を持てるように働いてくださるんだと思うんですね。で、今日も私が皆さんにこうやってメッセージするのも、聖霊が私を通して皆さんにそのことを悟りなさいと言っているんだと思いますね。で、私たちの信仰が本当に健全になればなるほど、神様はそのような私たちの信仰を喜んでくださる、そして報いてくださるということにつながるんだろうと思いますね。私たちは改めてですね、自分の罪を憎むものになりましょう。私たちのね、罪の性質を肯定してはいけません。やはりある意味、やはり否定していかなければいけません。悪
悪魔はですね、私たちの罪をある意味甘く見させようとするし、肯定させようとしたり、いやお前は間違ってない、正しいというふうにですね、ささやくことがたくさんあるだろうと思います。お前には裁く権利がある、お前がねあの人を恨む権利がある、ね、そんなにささやくことがたくさんあると思います。でもね、それをね絶対に、ね、やらないでください。それをやったら本当に悪魔の罠になります。そうでなくて逆です。お前が裁いてる、それは罪だよって聖霊様が語ってくださる、その声を聞くのです。そしてあなたがしなければならないことは常に人を許すことなんだよと、人を尊敬するようにならないといけない、リスペクトするようにならなくちゃいけない、人を見下してはいけない、その人権を尊重して大切にね愛するようにならなくちゃいけないというふうに聖霊が語ってくださると思うんですね。それをしていきましょう。そのことをですね、神様はこの時ですね、思わせてくださっているのかなというふうにも気がします。最後にですね、今月のですね、暗唱聖句として選んだ聖句をちょっと見てください。詩編の62編の7節と8節です。ご一緒にここを読んでいきましょう。はい。私の救いと私の栄光は神にかかっている。私の力の岩と酒どころは神のうちにある。神よ、どんな時にも神に信頼せよ。あなた方の心を神の御前に注ぎ出せ。神は我らの酒どころである。素晴らしい言葉ですね。私の救いと私の栄光は神にかかっています。これを今日のですね、このメッセージに当てはめているならば、私の救いと私の栄光はイエス・キリストにかかっている。イエス・キリストの贖罪と復活、イエス・キリストの十字架、受難と復活にかかっているということですね。私の力の岩と酒どころは神のうちにある。イエス・キリストのうちにある。イエス・キリストにある神のうちにある。そのことを喜びましょう。私たちの罪はどんなに深くてもそれ全部許されてるんですよ。皆さん本当に素晴らしい、ね、私たちの罪は本当にたくさんあると思うんです。でもそれは全部許されてるイエス様によって本当にありがたいですね。これはもう感謝しても感謝しきれない。だからもう私たちはもちろん肉体的な死も怖くないわけではないんですけど、でも死後に襲ってくるですね、死後における永遠の裁きですね、死の裁き、これからもですね、もう完全に免れている。だからそのことは本当にですね、心から感謝していこうではありませんか。皆さんにね、今日差し上げたプリントを持ってますか？僕のプリント、そのプリントのこれで先週の水曜日の祈祷会に学んだことですけど、カウンセラーカウンセラーがですね、コロナうつに気をつけましょう、ね、コロナ問題によって実は私たちはうつになる傾向があるそうです、ね、で心が非常に暗くなってる、危ないですということで、コロナうつにならないための方法って書いてあるんですね。でそのためのアドバイスが書いてありますので、お家に帰ったらですね、少し読んでください。でその中でですね、彼が言ってることの一つはね、私たちはいつか死ぬものではないですかって死に方がいろいろ、ね、老衰で死ぬ人、病気で死ぬ人、あるいは事故で死ぬ人、いろいろある。でも私たちの死亡率は皆さん何%？ 100% なんです。どこで死ぬか、どのように死ぬかっていうのが 100% です。だからね、死ぬことを恐れすぎると罠にはまるよって、そういう意味のことを少し書いてありました。そして私たちはイエス・キリストにあって、ね、死後の永遠の死からももう免れている。私たちは復活の命の希望がある。だからそのことをね、しっかりと信仰の原点として受け取って、鬱にならないようにしてくださいって書いてあるんですね。ですから皆さんもそれをちょっと読んでいただきたいというふうに思いますけどね。ヘブル書のですね、有名な御言葉を一箇所読んでみましょう。私はよくこの言葉をですね、伝道集会の時に使う言葉なんですけど、今日もやはり使いたいというような気が思いがしますね。それがヘブル書の9章の26から28、ヘブル書9章の26から28、ご一緒に読みましょう。書きましたか？ヘブル書9章の26から28です。はい。もしそうでな
なかったら、世の初めから幾度も苦難を受けなければならなかったでしょう。しかしキリストはただ一度、今の世の終わりにご自身を生贄として罪を取り除くために来られたのです。そして人間には一度死ぬことと死後に裁きを受けることが定まっているように、キリストも多くの人の罪を負うために一度ご自身を捧げられましたが、二度目は罪を負うためではなく、彼を待ち望んでいる人々の救いのために来られるのです。アメン。ありがたいことですね。26節2行目した。しかしキリストはただ一度、今の世の終わりにご自身を生贄として私たちの罪を取り除くために来られた。そして実際に取り除いてくださった。それが受難である、ね、本当に感謝です。で、私たちは基本こうなんです。そして人間には一度死ぬこと、肉体的な死を迎える。でも死後に裁きを受けることが定まっているんです。永遠の死への裁きを本来なら受けるべきものだという定まっているんです。でもその人、私たちをその永遠の死から救うために、28節、キリストも多くの人の罪を負うために一度ご自身を捧げられました。捧げてくださいました。本当に感謝です。そして次、2度目は罪を負うためではなく、彼を待ち望んでいる人々の救いのために来られるのです。これは分かりますよね。再臨のキリストです。イエス様がもう間もなく来られる。私たちは今そのような時代に生きているだろうと思いますね。2020年代、どんなことが起こるでしょう。ある意味人類はですね、その最後の裁きへのカウントダウンがさらに進んでいくんではないかという気がしますね。そしてイエス様はいよいよそういう中で再臨される、私たちを救うために再臨される、そういうふうな時が近づいてきていると思いますね。でもそれは私たちの救いのために来られるんです。私たち永遠の命の救いですね。天国、いや復活の命、永遠の命の救いの恵みを与えるために来られるのです。このことが私たちの最終的なゴールです。皆さん、そのことをいつも見据えていきましょう、ね、この世的なですね、富とか地位とかお金とか名誉とかね、そういうことにとらわれることをやりましょう。そういうものはですね、あればいい、なくてもいいんです。そんなことですね。そういうことにとらわれない。そうやって永遠の命の恵みに向かって、ゴールに向かって、そういう中で神様が私たちを生かしてくださって、私たちを守ってくださって、ですから皆さん、もう私たちは神の子として守られていることをしっかりと受け取って、そして困った時は何すればいいでしょう。皆さん、困った時はいつも困った時の神頼みにすればいいんですね。今月の書聖句の先ほど読んだところですね、後半ですね。神をどんな時にも神に信頼せよって言ってます。どんな時にも神を信頼せよ、神に信頼せよ。なぜから神様の全く愛が私たちに注がれていますから。そして神様に入りなさい、ね、どうやって取ればいいんでしょう。あなた方のお心を神の御前に注ぎ出せ。あなた方の、ね、悩み、苦しみ、悲しみ、思いを全部神の上に注ぎ出すんです。神様に注い出して、神様助けてください。神様は苦しいです。神様助けてください。神様をお頼りします。神様、あなたこそ私の父です。私の父です。私の母です。あなたこそ私のですね、全てです。どうかお助けくださいって注ぎ出せばいいのです。そして行くならばどうなるんでしょう。神は我らの酒どころである。必ず私たちを助けてくださいます。そのようなですね、強い信仰を持って行こうではありませんか。神様の愛と力を信じて漂っていく、ね、そういう強い信仰を